皆さんこんにちは。健康について心配するな、勇気を出していきましょうという本の続きです。消化器部分の胃の障害、例えば胃炎、胃潰瘍の発作はその人の感情あるいは上昇とすごく関係があります。心配すること、不安なこと、自己中心があるすぎること、あとは空気を読めることがすごく下手、あるいは周りの環境に慣れないことなどは胃炎、胃潰瘍の患者さんたちの中にたくさんあります。もし人々は心配することと不安なことを自分で解決することができれば、今現在病院に通っている人の 70% は自分が医師になるかもしれません。私はこの人々に痛みは彼らの脳にあるいは脳みそにあると言ったら、多分あなたの答えは、その患者さんたちはすごく苦しんでるのにそんなことを言わないでくれと言うかもしれません。確かに神経的な消化器系統のバランスの崩れることによって発作した胃炎、胃潰瘍、心臓病、不眠、あるいは寝られない、頭痛、麻痺など患者たちはすごく苦しんでいます。しかし私の言ったことは冗談ではありません。私も12年間胃潰瘍で苦しんでいた。心配になったら胸がチクチクする。胸がチクチクしたら不安になる。不安になったらパニックに落ちて胃の神経に刺激する。それで胃の液体あるいは胃炎の正常的な分泌に影響する。だから胃炎、胃潰瘍の原因は大体以上の過程で発作します。最近私は明王病院のお医者様博士ハロリダさんと何回もコンタクトをしました。このお医者さんはアメリカ工業医師団体で自分の研究についてこういうふうに書かった。高収入している176の企業者の平均的な寿命は 44.3 歳です。この企業たちの3分の1が心臓病、消化系統の臓器の障害、あと高血圧などの病気にかかっています。この3つの病気の主な原因は長く続いたハードな仕事だと思います。考えてみてください。このような企業たちの3分の1が45歳までも生きることができなかった。彼らは成功するためになんでこんなに公言するだろう。もし人々が自分の専門分野で進歩したなのにいろんな病気に落ちてしまったら、この成功の意味があるだろうか。人が重い病気になったらその人にとってこの世界はどんなに価値があるだろうか。人がどんなに豊富な生活をしていてもたった一つのベッドの上に寝る、1日3回お食事をする。実はこれは普通のお掃除屋さんの方でも同じです。多分お掃除屋さんの方がもっとリラックスして寝ることができるし、食べ物の美味しさを分かりながら食べるかもしれません。彼らの神経的な病は神経に何かの病気があるではありません。ただ心配、不安、恐怖、自信がない、希望がないなど心理的な原因の影響で身体が病気に陥ってしまいます。お医者さんたちの一番大きい間違いは、彼らは体的の治療に集中して心理的な治療を無視することです。
実は人間の体と精神が一体になったので、この2つの要因は一緒に治療しなければなりません。今日はここまでです。ご視聴とご登録よろしくお願いいたします。ありがとうございました。